ろしくお願いします。おはようございます。役員会後の会見を行わせていただきます。まあ、私からはまず先週天皇陛下が心臓のバイパス手術を受けになられ、一日も早いご回復を心から記念お祈りをさせていただきたいと思っております。そして昨今の民主党のさまざまな政策に対する対応についてなんですけれども、日曜日のテレビ番組を見ておりますと、政府与党の中で野田内閣が掲げる税と社会保障の一体改革について異論が表面化しています。これに対して民主党の政調会長もまた意見を言う、政府与党が一丸にならない限りは大きな改革ということがなされないということは過去の歴史が示しているんだと思っております。まあ、そのような状況にもかかわらず協議と一つの言葉ばかりを発する野田総理が、本当に党内のリーダーシップというものを示されない限りは前に進まないということをご自覚していただかなければなりません。まあ、そのいい例は一つ、先週やはり政調会長間で合意されたいわゆる公務員給与の引き下げでございます。これはもう自民党と公明党はかなり以前から人間の完全実施、さらに2年間にわたる 7.8% の震災復興へのご協力という法案を出しております。そして民主党は 8% と、案を出してまいりました。そのどちらかだということで、ぜひ自公案で行かせてもらいたいと、すなわち組合がバックに民主党の場合はおりますので、 8% よりも 7.8% の削減の方がいいという選択をされておきながら、実務者になりますとですね、自治労出身の議員の方々が地方に波及するのはけしからんとまた言ってくると、これもかなりひどい話だと思っております。国地方問わずですね、震災復興にどれだけのことをすることができるのかということが問われているのに、自分たちの組織を守ることで政調会長間の合意をですね、保護にしかねない、こういうことでは物は先に進みません。もう一つあります。先週金曜日に取りまとめが行き詰まってしまったいわゆる一票の格差の問題であります。これについても座長である田所さんが抜本改革、定数税制度、こういうことを全てやるんだということを言っておきながら、一票の格差と定数税制と抜本改革と何もできなくなってしまってですね、幹事長にこの会の生い立ちからして報告をしたいと。そこで一体何が出てくるのか、これは言われていることでまだ私のところには来てないんですけども、いわゆる区割り審のですね、会期の期限の延長、こんなことは実は実務者レベルでは一切話し合われていないんですね。これまでさっき言ったように、その3つの大きなことをまとめてやるんだということを議論してきたんであって、ただ単に区割り審を延長するなんてことはどこも誰も議論していない。もし仮にそんなことが提案されるとするならば、何のための会議であったのか、何のための会議であったかといえば、先週閣議決定された大綱の中にですね、実は定数の80元の話が入っております。格闘館で協議をしているときに政府が立法府に対してそのようなことを言ってくるということも甚だ非常識だと思います。まあ、一時が万事この調子ですから、今国会、今月はですね、かなり立て込んでですね、一体どういうふうに国会を運営されるのか、明日は税と社会保障の一体改革の集中審議があります。まあ、そんな中で、これらの案件を処理、どのように処理していくかということをですね、私たちに示すのが私は与党の責任だと思います。残念ながらそういうご提示がないということに疑問を感じるところでございます。それではちょっと長くなりましたが、役員会の発言につきまして、ブリーフをさせていただきます。冒頭、谷垣総裁より、前橋市長選挙大変ご苦労いただいた、国会では予算委員会頑張っていただいている、さらに気合い入れてやってほしい、与野党間で、いろいろ接触はあるが、特に選挙制度については実務者協議が整わず幹事長会談を開くという話を聞いたけれども、民主党の働きかけに全くやる気が感じられない。使
少なくとも最高裁の判決にしっかりクリアすべく、全力を尽くすべきである。そのことが強く、そのことを強く申し上げたい。もう至極谷垣総裁は当たり前のこと、そしてこれまでの議論に対して憤りを込めて今日はご発言がございました。大島副総裁からは団結しながら予算委でさらに追及をしていこうという話がございました。私からは予算委員会の連日の審議に感謝と、税と社会保障の集中審議も行われますので、ここはまさに民主党のアキレス腱、できもしない最低保障年金を掲げているから話がこんがらがっているということを徹底的に追及していただきたいと。また前橋市長選挙も8年ぶりに市政を奪還することができた御礼も申し述べさせていただきました。岸田国対委員長です。予算委員会の日程は ある程度固まってきたと。公務員給与引き下げ法案は実務者協議の推移を見て対応していきたい。脇参院国対委員長、具体的に日程は決まっていないが、参院に送られてきたらしっかり対応していくと。決算委員会だけ金曜日に行うということが決まっているそうでございます。中曽根会長より前橋市長選挙の御礼、茂木政調会長より公務員給与引き下げ等々について、また塩谷総務会長より本日の総務会について、河村選対局長より各種選挙について、塩崎報道局長より世論調査について、小泉青年局長より高島の日に、明日でございますけれども、出席をし、党主催の演説、街頭演説会に出席をしてまいると、そんなお話がございました。私からは以上でございます。はい、ご質問ありましたらお願いします。どうぞ。共同通信の鳥谷です。はい、冒頭お話ありましたけれども、衆議院の選挙制度改革について、はい、お聞きをいたしますが、まだ何もその提示はないということでしたけれども、ただまあその25日のですね、区割り審のその勧告期限の延長というのは避けられない情勢だと思います。はい、でこれがその提示された場合の自民党の対応というのはどのようにされるお考えでしょうか。実はその法案の準備でこんなことをやってるから説明に行きたいという打診はあるんですけれども、これ非常に本末転倒な話でありまして、これまで、度重なる議論を重ねてきてですね、各党で一票の格差は是正をしようというところは合意がなされているわけですから、ただ単に区割り審を単純に長く延長するということには反対であります。読売新聞、米川です。冒頭で触れていただきましたけども、民主党内だけでなくて与党内が割れていると。で以前ですね、幹事長、話し合い解散には否定的な見方を示していらっしゃいましたけれども、こういう与党内が割れている状況で、その実現性については、幹事長、まだ認識は同じでしょうか。解散権は残念ながら野田総理がお持ちのことでございますので、野田総理がご判断されると思うんですけれども、これだけですね、重要案件が全くニッチもサッチもいかなくなるというのは、非常に珍しい状態だと思います。こういうものを打開するために民主党側からアプローチがあるのかないのか、それを見極めているのが現状でございます。まだそういうようなお話を含めて一切何もございません。関連で冒頭でも民主党への強い不信感を示されたと思うんですけれども、はい、谷垣総裁も不信任を申し立てについて使うときは使う、また山本生田前政審会も3月末から4月には首相問責を出すということを明言されたんですけれども、これを使って強硬に解散に持っていこうというお考えなのか、というのもできれば民主党側からの話し合い解散の打診を待ちたいというお考えなのか、現時点での。はい、私はこれも今年の年初来を申してるんですけども、震災に関係あることはやはり処理をしていかなきゃいけないと思うんです。そして冒頭も一体どうなってるんだっていう話をさせていただいた一票の格差の問題ですね。これについてもその最高裁の判決を受けてほったらかしてたのは与党であって、急にやりましょうと言ってきましたから、私たちの
試案を提示させていただきました。それをやるかやらないかっていうのはまさに与党の責任であって、私たちはやるべきだと、自分たちの身を切ることに実はなるんですけれども、それを打っちゃっといて区画審の何ですか期限の延長みたいなことだけがなされるとしたらですね、これはやはり立法府の不作為が問題になってくる話だと思ってですね、私はもしそのようなことがあればですね、しっかりと意見を言わせていただこうと思っております。そういうものを一つ一つ今は乗り越えていかなければならない、そんな時期だと認識をしているところでございます。まだ今のご質問の講談にございましてのことは念頭に考えておりません。毎日新聞の名物です。郵政についてお伺いしたいんですけれども、はい、自民党としては郵政の問題についてはまだ実務者レベルでの与野党協議を続けていく期間だというふうにお決めになったと思いますが、公明党がですね、独自の郵政、修正法というのを国会に単独で提出する考えも示していますけれども、これを受けて改めて自民党としてのお立場をお聞かせいただけますでしょうか。その点について実務者の方からご報告を受けているんですが、公明党サイドのご要望としてはできることならば、自民党と公明党でですね、その今の郵政改革法案の見直し規定にのっとって見直し案を共同で提出できればと、こういうお話をいただいておりますので、自民党と公明党の実務者の方でですね、相違点があるのかないのか、またどこが焦点になってくるのか、これを詰めていただいている最中でございます。そんなに時間はかからないで、多分両党のですね、主張っていうものの何て言うんでしょうか、差をですね、修復することは私は可能ではないかと思います。私どもはやっぱり譲れない一線というのは、郵貯と官舗の株は全て売却するんだと、郵政民営化の基本理念を曲げるようなことには賛同いたしかねるということはかねがね主張させていただいているところであります。はい、NHK の内田です。本日はですね、衆議院の会議で予算の関連法案を提出するんですが、改めて予算関連法案に対する自民党としての姿勢、反対賛成も含めてですね、この考えをこれから議論がなされてまいりますので、また24年度予算についての我が党の考え方もこれから政調会長を中心に間もなく取りまとめされます。そんな中でこの特に税法でございますね、これの審議を通じてですね、賛否を決めていきたいと思っております。ただ言えることはこれも与党の責任なんですけれども、結局困って切り離してこちらに助けてくれというような去年みたいなことはですね、やはり2年連続で行うべきではないと思っております。与党の皆さん方の自覚というものを強く求めていきたいと思います。会長がさっき郵政の話でおっしゃったんですが、譲れない一線としては郵政と官舗の株を全部売却ということなんですが、公明党のこの独自案ですと郵政株の売却を日本郵政の判断に委ねるという法案なんですが、これに対してはどのように考えますか。私今度のですね、その民主党政権になってからのこの郵政をめぐる最大の問題は何かというと、天下りの人が社長会長だってどうなんですね。あれだけ天下りを根絶するって言っといて、民営化のところにその大蔵時間を持ってくるみたいなね、こういうことは国民は私は望んでないと思いますよ。優秀な経営者であるならばこんなひどいことにならなかったんじゃないですか。そこはやっぱり民主党の皆さんは反省してもらわなきゃものは先に進まないと思います。この例案に対しては、ですから今言いましたように、私どもは郵貯官舗の株式はやっぱり売却するというのが改革の原点でありますし、国民の皆さん方が決断をされたことをですね、変えるってことは国民の皆さん方に改めて問い直さなければならない、そのぐらいのテーマであると認識しております。ですからそこの点についてもこれから公明党の皆さんと話し合って、公明党の皆さんと一緒になって通した法案でありますので、これからその点については考え方を聞いてですね、いくということだと思います。私もすぐにね 100% 売れるとは思っておりません。このような株式マーケットの状況の中で大型株を大量に放出するとマーケットに大きな影響を与えますので、それは時間軸もありますし、やり方ってのはいろいろありますけれども、基本は
やはり有所官報は民営化するというのが改革の原点だと思っております。すみません、刷新部です。大学執行部に対してですね、党内のベテランから批判が相次いでいますが、こういった現状について幹事長の声を伺いたいと思います。いろいろなご意見を私も頂戴しております。まあ、人生経験の長い先輩たちの考え方というものは謙虚に受け止めて、直すべきところは流し、また十分に谷垣総裁の目指す方向というものがそういう先輩たちにつながってないところもありますので、しっかりとですね、谷垣総裁としての、まあ、アジェンダみたいなものは示していきたいと、こんなふうに考えています。幹事長、TBS のようだと思います。はい、消費税の話に戻ってくるんですが、はい、やっぱり政府与党が一体となっていない限りですね、そもそも協議には応じられないということだったと思います。はい、そのあたり改めて、はい、ここは私も休日等々地元で、いろいろな方と話をすると、まあ石原さんそうは言っても少しぐらい話に乗ってやれよという声も多く聞きます。これも事実だと思います。しかし健全な民主主義の育成ってことを考えるとですね、政府野党で物を決めるってのは議会の堕落です。そういうことはやはり政策マターよりも私は優先するという考え方、どんなご批判をいただこうともやはり政府与党で物を決め、野党は批判勢力に徹すると、そして賛成できるところはしっかりと賛成をしていくという立場で取り組んでいきたいと考えています。すみません、たびたび共同通信の取り上げです。全然別件で一つお伺いしたいんですが、はい、先日維新の会の橋本市長とそれから公明党の白浜副代表が話をして、次期衆院選でですね、関西で公明党が擁立する選挙区には維新の会は対抗馬は立てないというような方針を伝えたとされていますが、自民党は今後その次期衆院選において維新の会と何らかの選挙協力をする考えがあるのかどうか、現時点でお考えをお伺いしたいです。維新の会が何を考えですね、選中発生しか存じておりませんので、どこに誰を立てるかということは承知しておりませんので、したがって選挙協力云々というような話には至っておりません。そろそろお時間ですが、じゃあ最後の関連で、今橋本市長がですね、東京にいらっしゃっているんですが、会長として接触なりしてお話をするというお考えを。私は誰と会ったとか誰と会うという話は差し控えさせていただいておりますので、ご了解いただきたいと思います。最後にちょっと大きい声です。先日小松総領事クラスから西原幹事長があまり遠くの方にいらっしゃらないような話を出たんですけれども、幹事長職というのはいろいろな私そんなことちょっと派閥の領主に言われたことはないもんで、ポスターのことは言われたんですけど、はい、それでは会見終わります。ありがとうございました。